はい、皆さんこんにちは。西成浩二です。大きにこれね、今ヤフーのニュース見てんねんけどな、関係のおじさんの YouTube チャンネルさんもやってはったけど、このグレーになってるとこな、原発処理水の海洋放出決定、これ今ちょっと読んどってんけどな、これもどうかな、みんな、なあ、原発処理水の海洋放出を正式決定、2年後大幅希釈しゅちゅうことでな、共同通信かなこれな、の記事からやねんけど、東京都、東京電力福島第一原発で増え続ける、はい、増え続ける処理水の処分に関し、政府は13日関係閣僚会議を、首相官邸で開き、海洋放出の方針を正式決定した。このタンクのな、写真のこのタンクの水を、なこれちょっと今大きくしたんやけど、このな、タンクの水を、海洋放水、海に流すっちゅうてな、戻れへんなって思った。えらいこっちや。あ、もっと大きくなって思った。なあ、戻すっちゅうことで。それに対してな、どこまで読んだかな、2年後を目処に、第一原発敷地内から放出に着手、残留する放射線物質トリチウムは濃度を国の基準の40分の1未満まで、薄める。ここなちょっとみんなよく聞いてほしいねんけど東日本大震災で放射能漏れを起こしてしまったんが第一原発、その時国が放射能汚染大国になんのを嫌がって基準値上げたん、みんな覚えてる？10倍か20倍かちょっとわしも忘れたけどな、あ国って勝手にさ基準値上げててさ、俺でその基準の10分の1 40分の1未満まで薄める、いやその基準値自体がおかしいやろな、あその辺政府どうなんかな、まあ、これちょっと記事続けるわな。風評被害には東電が賠償対応する決定を受け、全国漁業協同組合連合会全漁連は到底容認できるものはではないと抗議するコメントを出したっちゅうことでさ、当たり前やと思うわな。また風評被害受けるやん。実質それはその魚を、その海域で釣れた魚を食べてもな、体に影響ないかもわからんけど、風評被害っていうのが一番みんな怖いわけよ、漁師さんはな。あ、じゃあそう思うんやけどな。まあ、わしだけの意見ではな、どうすることもできへんし、わしだけの考えではな、どうすることもできへんから、まあ、国が決めた基準値、ちょっとその辺もみんな考えてみてください。大喜利、西成浩二です。そうな、また次の動画で会いましょうか。大喜利、バイバイ。